美味しいよ。おかえり。ただいま。お、誕生日やもんな。おかえり。ただいま。やいよ。やいね。おかえり。お寿司。お寿司。一歩出るお寿司。あよ来い。ハッピーバースデー。ハッピーバースデー。お寿司めっちゃあるやん。豪華すぎやろ。お風呂入る？お風呂入ってから。入ってからじゃん。さっきのお風呂。あ、ケーキ。あ、ケーキしまっとくわ。おばあちゃんからな。これで。10月の10ってやつもあんで、あ、10歳の10ってやつ。あ、そう。よし。先入って。あ、お風呂入ろう、先。めっちゃいいやん、何これ。めっちゃいいやん。お、食べたい。よし、食べよう。あ、お水は？お水のこれ。うん。開けとこう。よし。よし。そしたら、じゃあ。乾杯。乾杯。乾杯。誕生日おめでとう。誕生日おめでとう。はい、おめでとうございます。乾杯。夕飯で。そうだ。はい、おめでとう。イエーイ、おめでとう。スケルタイム。今回は。ナイス。まあ、5年生になって返そうと思って。まあ、もうちょっとや、頑張れ。やっぱりまだずっと見とうからさ。なんか違うのに、ちょっとなんか、まあ明日買いに行くからさ、携帯以外なんか言ってくれたらいいかなっていう。
携帯じゃないの欲しい。だって今携帯買っちゃうとさ、あ、確かになんかずっと携帯スケボー、スケボースケボスケボ、もう携帯じゃなくてもいいやろ。あかん、携帯携帯うっさいな、携帯携帯、お金か携帯か財布かスケボーか財布やな、あかんね、携帯携帯もないのにする携帯もないの、あかんって、なんでもう友達に言っちゃったし、ごめんな、あ、パパ、お願い携帯って何本ぐらいする、その本だ何万、何万円ちょうだい、おう何万円みたいに、ほんまに考えとる今本気で、ほんまに与えてええんかなとか、ちょっとなんかやっぱり契約するのどうかなって言って、もうちょっと今してない、してない、考えてる今、いやほんまにええんかな、ずっと昨日も今日もずっと考えた、だってずっとさ見出したら止まれへんとかって注意したら止まるし、なんかどうやって、だって時間見たら8時半に問題ですだから、教科書がないから行ってきよね、8時半に寝た、何時か朝しんどい、なのにそんなふうに携帯買ってくるの、ちょっと考えさせて、まだまだずっと今日も顔見とったんや、私楽しみにしてたのに、なんで誕生日まで用意するの、ああああ行くたや、迷ったんやって、ほんまや迷ってちょっと、ま、今まだ早いんかなって、けどもう4年生やで、3年生と違うねんで、俺は携帯持ったの中学校3年生やで、けどなんだもん、違うねん、そうやな、パパの時代よりこっちの時代の方がいいの、そうそう、いやもう時代は良くなってきてるよ、で今絶滅し携帯のことを聞いて、絶滅するの、え、何言ったっけ、幻滅や、そうそうそう、幻滅したの、どうやでもう3年生の時から言っとったけど、ここまでやったのになんでくれんの、もうここまで我慢してんで、そうやな、3年生の時から言ってよう1年我慢したと思ってる1年前で1年ちょうだい、考える1年365日我慢したのに、考えるもちょっと考えさせて、決めたいけどほんまにできてくっちゃくちゃな、もし分かっとうけど、分かってるけど何が分かるの、ちょっと早すぎるかな、うん、けど持ってるやん、ケーキ食べて、ちょっとプレゼントまた見に行こう、明日ステボーとかにしようか、あなたがあるよ、おもちゃがあるよ、ステボー、ケータイがいらない、ステボーでええって言ったやん、おい、おい、ステボーで買ったの、スケボーでええ言ったよ、キャンタラバイン、ちょっと考えさせて、他何でも買ってあるから、携帯もう何もいらん、携帯考える、なんで、だって誕生日は今日よ、今日しかないのですよね、火曜日に渡してもその日は誕生日じゃない、誕生日は今日なの、今日は誕生日やな、そうやで、ケーキ食べる、うん、食べる、ケーキ食べる、うん、リオはテンション下がってるやん、やだ、ほんまに悲しそうやん、だってポッチ入れたい、うん、パスするケーキ、あ、まあ考えさせてちょっと、やだ、あ、ちょっと変わらせようか、いったん、終了終わり、テンション下がってるよ、いや、めっちゃテンション下がってる、めっちゃ楽しみにしてた、考えさせてって、携帯だけはダメ、
これダメ、もう決まったことだ。どうや、サブって言ってんだろ。うわ、うわ、もうな、ダイヤモンドだそうな。泣きそう。考えさせて。泣き。いや、いやいや。もうマジで。いや、美味しい。美味しかった。じゃあパパが今考えるって言っても絶対買わす。考えさせてって言ってるやん。絶対いいな。携帯だけは。なんで買うって言ってたじゃん。なんでそうなるわけ。どついたらかんで、どついたらハーブ買ってんだよ。ちょっと。俺が歯抜いたから。あ、終わりだね。イエーイ。はい、発発で。イエーイ。携帯です。まだやったー。ええよ、もう使えるよ。電話も全部できるよ。え、マジ？うん。カバーも全部変えたよ。設定は後でするけど、もう電話はできる。え、やった。俺以下できねえ。わかった。あ、いたずらできるやん、これで。いたずらするな。どうやねん。イエーイ。剥がせ。イエーイ。剥がせ。めっちゃいいやん。よし、ほなりお父さんからちょっと読むわ、手紙を。わかった。いつも読まへんパパ。そうや、りおへお誕生日おめでとう、うん、そして生まれてきてくれてありがとう、大好きやで。毎日楽しく過ごさせてもらってありがとうな。大人になるまであと半分、二十歳になったら一緒にお酒飲みに行こう。うん、バイ父。見せて。俺はお前もバレ。俺はそんな手紙なかった。お前が10歳になってからや。また確かに大人になるまで半分や、ハーフ成人式や。そうだから、ゆうゆうが10歳になったらこうやって。